内和豊。天文14年1545年から慶長10年1605年戦国安土桃山時代の武将信長、秀吉、家康の3人に仕えた。山内田島の神森豊の次男として尾張に生まれる。幼名は辰之助。元服後は伊右衛門和豊と名乗る。山内千代、山内和豊の妻。和豊を内助の功で支えた。その内助の功によって和豊は出世できたと言われている。天才として有名である。浪人から土佐24万石の大名までの奇跡。和豊の父森豊は織田信康方に仕えていました。家老となり尾張国黒田城を預かっていました。和豊15歳の時、織田信長による岩倉城攻めにより父が討ち死に。城を追われ織田浪人として流浪の時を過ごします。後に身を寄せた牧村正道が信長の家臣となった頃、信長も仕えるようになったようです。和豊は金ヶ崎姉川の戦いにおいて活躍。矢が顔面を貫通するという深手を負いながらも敵将を討ち取ったという逸話もあります。この手柄によって秀吉の領国の一部を信長から与えられ、戦国武将山内和豊としてスタートを切ったのです。信長が倒れた本能寺の変の後は秀吉に従いました。天下統一後は播磨に大名として配置され、掛川城に入城。この時和豊48歳。城郭、城下町づくりや治水などに取り組み、掛川を発展させていきました。秀吉亡き後は早くから家康に忠誠を見せ、妻の助けもあって家康の信頼を得ていきました。そして慶長5年関ヶ原の戦いの後、和豊は土佐24万石へと大抜擢され、一国一城の主となったわけです。千代の内助の功。山内和豊の妻千代、生まれはいくつか説がありますが、近年裏付ける資料の発見などにより五条八幡説が注目されております。しかし決定づける資料が十分揃っているわけではなく、はっきりとは言えません。非常に教養高い人で政治外交的にも優れていました。和豊没後もその政治外交力を発揮していました。まだ和豊が織田家の家臣でしかなかった頃、近く馬揃えがありました。馬揃えとは簡単に言えば、近く行われる戦の前に馬を一堂に集めてその見聞をするもの。その頃来た馬売りが連れてきた春馬を見て欲しいと思うが金がなかった。それを見かねた妻千代は、夫に何かあったらと父から嫁入りの時に渡された10両を和豊に渡した。そして和豊はその10両でその馬を買った。その見事な馬は信長の目を引き関心も得ました。秀吉の没後、権力争いの動きが見え始め、再び戦乱の世へと傾いていました。和豊は早くから家康に対して忠誠を見せていました。関ヶ原の戦の前には大阪千代は石田三成の監視下に置かれながらも、夫和豊に豊臣側の情報を送りました。和豊は千代が自分がどうなってもいいから家康に忠義を尽くしなさいという内容の密書を受け取ります。千代はその密書を開封せずに家康に渡すことを言いつけます。和豊はその千代の言葉通り開封することなく家康に密書を渡し、自分の忠義を示したのです。この二つの逸話は有名で、千代の内助の功によって出世できたとも言われる所持です。一国一城の主となった山内和豊ですが、土佐入国はそううまくはいきません。土佐は当時長宗我部氏が治めていました。しかし長宗我部氏は石田三成に味方し敗北、家康から領土を取り上げられたのです。長宗我部氏滅亡後、有力農民の下級武士
一両具足たちは裏戸城明け渡しを拒み立てこもります。これを裏戸一揆と言います。和豊は弟である安豊を向かわせます。敗れた一両具足たち273名は斬首となりました。そして鎮静したとみて土佐国に入国。まず土佐に入国した和豊は相撲大会といったものを催し、民衆の不満を和らげようとしました。また相撲見物に来ていた一揆の残党を捕らえて処刑するなど国の統治を心がけました。それでも再び一揆は起こってしまいます。裏戸一揆より3年後滝山一揆が起こりました。旧本山氏の一両部族の高石様之助が主となり起きました。討伐軍が出されるのですが、様之助たちの用意は周到で思わぬ反撃を受けてしまいます。討伐軍は作戦を変更し、その作戦は効果が大きく一揆勢を退却させることに成功させました。和豊は入国した慶長6年から川中山城の築城を着手していました。和豊は自分と同じ背丈、格好の5人の影武者を連れ工事視察をしたといいます。後に川中山は高知山と改名されます。この高知が高知の由来だと言われています。和豊は土佐に入国から5年、慶長10年1605年61歳で亡くなりました。和豊の死後、妻千代は出家し顕彰院となりました。和豊の死後も千代はその政治外交力などで山内家を助けていきました。その千代も61歳で没しました。